おはようございます。おはようございます。ナイスユウイ。僕ら歌舞伎の役者においては浴衣っていうのは大体やっぱり仕事着なんですね。お稽古をする時ですとか、あるいは職場劇場に洋服を着て入ってきて、そして楽屋に着いて、そこで洋服脱いで浴衣に着替えて、まあ、これを楽屋着といったり部屋着と言うんですけれども、部屋着になってそれでスイッチオンというような感じで歌舞伎モードに入っていくということですね。これが格好日の代表的な締め方の貝の口ですね、はい、まずこう手を作りまして、帯を回していきます。この手の長さもそれぞれの体で違うわけですから、着慣れていくと自分なりの目安というかそういうものができてきますね。最後形が綺麗になるようにっていうのは自分自身で工夫して、だいたいこの辺まで折り返して、今度は後ろへ回してというふうにね、折り返す位置によっても、この手の長さによっても全て形が決まってきますので、彼はここで、今測りましたね。なんとなくこのぐらいかなっていう感じで自分の目安をつけてですね、でそうしますと綺麗な形に結ばるということです。ご覧いただいて分かるように案外下の方ですね、お腹の下の方で結んでいるといいますか、ほぼもう骨盤のあたりで結んでいるんですね。これが上の方に上がってきちゃいますとちょっと格好悪くなっちゃうわけです。浴衣の場合ですとやはりあまりこうきっちりですね合わせてるのもあまりおしゃれじゃないんですね。ですから多少ここにゆとりを持たせるといいますか、こういうことも大切ですし、そうするとまあこうなったりこうなったりということもあるので、それとあと襟がこう抜けちゃう、これもかっこ悪いですね。間が抜けて見えます。ですから襟をこう持ってきて、ここをこの V ゾーンをきれいに作っているのがいいですね。そうですね、和装のかっこよさ、これやっぱり着付けないといけないと思うんですけれども、洋服を着るように、T シャツジーパンのように、浴衣をね、愛用をされるといつの日か多分体に非常に馴染んでですね、かっこよくなるんじゃないかなと思うんですね。花火大会の時だけじゃなくてですね、夏になったら無理しててもちょっと浴衣を着て、見ようかなとか、お家で部屋着として着るのもいいと思いますし、浴衣は本当にいい地肌に直接着てるものですし、涼しいですからね、そういうのをお楽しみいただくのもいいのかなと思いますから。